歌わされる。でもやあんたこの頃嫁入りしたではないかいな嫁入りしたことはしたばってんおせどんがうじけだっぺんまださかずけせんかった言うてこうやって笑いながら言うてもう本当に笑えてくれなんか書いてると思いますよ。絵もちょうど合うと思います。ないことはないと思います。正解。おお、素晴らしい。はい、全部入れてください。お、はい。それ。
美智子さんのこと？へえ。